一番続いてきたんだけれども、もう最後になるかもしれない文法ノックですね。この一週間も最後、まだ諦めずにです。頑張ってほしいなというふうに思います。それでは、はい、皆さん、こんにちは。パスタも歌のみえさんのアイダマンと、かわいい声がね、ありがとうございます。はい、ということで、今日はですね、また、というかもう最後です、多分。そうですね。一番続いてきたんだけれども、もう最後になるかもしれない文法ノックですね。総集編でーす。はい、なぜやるかっていうと、もう皆さんです、センター、1週間前、切ったと。切りましたね。いうことで、早いですよね。でも、ほんと最終確認ですので、まあ、わかんなかった問題はね、もうもちろんもう、最後ね、自分がわかる、納得できるまで、まあ、復習してもらっても、自信のある状態でね、会場行ってほしいんですけれども、はい、まあ、皆さんのですね、実は、今日はね、合格を祈願してきました、僕たち。しました、ね、どこで来ましたか？マングーです。はい、マングー。なんか、いろいろね、ありそうなところですけれども、江島天満宮ですね、はい、あの、ザネかね、まあ、ザネでね、ザネティースしてきました。ザネにね、みんな挨拶して、みんなが合格できますようにって、道ザネさんですよ、はい、言ってきたんですけれども、でそんな中でですね、まあ、絵馬を描いてたんですけれども、それをね撮影しました、はい、動画撮影して、また今度ね金曜日ぐらいかな、うん、そうです、ね、最後ねみんな頑張ってっていう風に出すと思うんですが、その撮影ですね非常に困ったというか、もう僕たちがめちゃめちゃね恥ずかしい、恥ずかしい、びっくりしました。もう恥ずかしい思いしてた。何かっていうと、あのクマさんですよ、はい、外めちゃめちゃ人います。もうみんなね、もう子連れというかね、受験生の人たちもいる中で、パンかぶせてかぶって、もうねビッグでもそれでも恥ずかしい思いさせられたんですけれども、で当の本人はね全然恥ずかしくなかったんですよ。かぶってなんか何も見えないからね。僕たちはもう周りがね、どういう反応してるかとかも結構見ちゃったし、ね、見えちゃったし、もうみんなね、なんかちょっと絵というか、しかもなんか、ね、笑ってるわけじゃなくて、なえ、何怪げんな顔で、興味があるのかないのかよくわかんないけど、そうそうそう、感じでね、面で見てましたね。僕たちちょっと遠くから離れて見てましたけど、それでも恥ずかしかったと、はい、いうことで、そんな恥ずかしい思いをしながらも皆さんのね、合格を祈願して、はい、本当にもう祝いました、もう祈りましたので、もうぜひ、ね、この1週間も最後、まだ諦めずにです、頑張ってほしいなというふうに思います。それでは文庫ロック20問頑張って、レッツゴー。ルール説明です。これから文法問題を10問出題しますが、1問あたり10秒で解いてもらいます。解いた後にすぐ解説をするので、しっかり確認しましょう。何問解けたかをコメントで教えてください。名詞を装飾する際の形容詞の順番は、主観的から客観的という流れになっています。主観寄りの例で言うと beautiful、 客観寄りの例で言えば japanese などです。現在進行形は現在行っていることを表すだけでなく、すでにあらかじめ決まっている予定や計画を表すこともできます。現在進行形は手配もされてほぼ実行されることが決まっている点です。 be going to はその点が違います。What was needed? 必要だったことの前に SV がつく形は、いわゆる連鎖関連代名詞と言われる形。そのままフレーズで覚えましょう。What we thought was needed? 必要だと私たちが思ったこと。病院の治療費は cost であり、 fare は乗り物などの運賃、ちなみに admission は入場料、 fee と charges はサービスの領域と覚えておきましょう。 B ですが、 those who で何とかする人たちというフレーズを作ります。意味をしっかり覚えているかという問題です。この場で覚えておきましょう。 at first 初めのうちは、 at last ついに、 at least 少なくとも、 at most せいぜい。I wish の後ろには仮定法が入ります。 I wish の言い換えとしては、 if only how があるので覚えておきましょう。 how の際には文末にピリオドではなく exclamation mark びっくりマークを使うので注意です。 hope that SV との違いは、 hope は後ろに現在形が来ます。Remember to do はこれから何々するのを覚えている、忘れずに何々するという意味。 V-I-N-G の場合は前に何とかしたことを覚えているという意味です。
現在形は今のことを表しているのではなく、普遍的な事実、習慣、状態を表します。水が100度で沸騰することは普遍的な事実なので、現在形 boil は沸騰させる、沸騰する、茹でるという意味です。受験生ならば No better than なんとか、なんとかするほどバカではないというイディオムがすぐに頭に浮かぶようにしましょう。主役同士の let は let 人 v で、人が v することを許す、もしくはさせるというフレーズを作ります。この場合 this important lesson は忘れるのではなく忘れられる側なので be forgotten が正解です。When I was a child、 つまり子供の頃と言っていて、時間の幅が広いので過去進行形ではなく過去の習慣を示していくことが推測できます。As long as SV S が V する限りは条件や期間を表し、 As far as SV S が V する限りは距離、程度を表します。 Unless SV は S が V しないならば、 Even if SV はたとえ S が V しても、 So that 点点点は結果や目的を表す形容詞です。1、2と4は共に単数扱いの否定の代名詞です。 None は代用する名詞に合わせて複数扱いか単数扱いかが決まって、 There の後ろが複数に対応する Were なので3が正解です。 None は No students の反復を避けて使われています。The former の前者ときたら The latter の後者と反応できるようにしましょう。同じように some ときたら other もよく使われるペア単語です。ちなみに ladder ははしごなので全く関係ありません。接続詞の or、 さもなければは全文の内容を受けて、その反対の内容を仮定する表現が用いられますので、仮定法過去完了の wouldn't have done が文法的にも内容的にも正解です。今回使われているのは最上級で使える強調表現 very にも最上級を強調する用法がありますが、その場合は語順に注意。語順は the プラス very プラス最上級、比較級、最上級に使える強調表現をそれぞれ区別しましょう。belong to A は A に属しているという意味で、さらに belong は状態を表す動詞なので普通進行形にできません。品質問題なので絶対に押さえてください。25歳までにという過去よりも過去のことを述べているので過去完了を用います。空所の後の from が決め手です。apart from A、 A を別にすればをフレーズを作ります。except for A、 other than A、 A 以外の、もしくははや、 but for A、 A がなかったらとの区別に注意しましょう。
the plus 比較級何々 the plus 比較級何々で何とかすればするほどという表現です。それに気づければ far away の比較級である farther away を選べると思います。よろしくお願いします。いかがでしたか？何問正解できたかぜひコメントで教えてください。間違えた問題は復習しておきましょう。あの人気企画の第2弾です。科学丸バツドックの方をやっていきたいなっていうふうに思います。もう全範囲です。これが総復習総確認だと思ってやってみてください。